皆さんこんにちは、養生大学おうちで養生ご飯の時間です。今日も養生大学キッチンスタジオからお送りします。今日エレベーターのは玉ねぎですね。まあ常備している野菜の一つですかね。健康にもいろいろいいんで毎日食べてほしいんですけど、効能を言いますと体を温めてくれて消化を促進してくれます。それと血液もサラサラにしてくれますので、毎日食べたい食材の一つです。値段も安いので本当毎日食べた方が健康にいいですよね。九州は4月から、まあ、夏場玉ねぎができます。4月5月は新玉ねぎサラダとかですね、美味しいですよね。かつお節醤油とかあえたり、一年中あるのはやっぱ北海道があるから、北海道は結構取れまして、出回ってる大半は北海道かなと思います。では早速玉ねぎいろんなカットしていきましょう。よろしくお願いします。早速玉ねぎ切り方をいろいろやってみましょうかね。まあもちろん皮を剥きますね。まあこう落とすことをよくされてますけど、お店ではこうもうくり抜いてます。やっぱり5個10個単位とかでも剥きますん でこっちはもう大体皆さんがやってるような感じですね。爪で剥ぐのもいいけど、包丁うまいとこ使ったら包丁の方がやりやすくなりますよ。こんな感じですね。包丁を引っ掛けて剥いていく。まあ、一つ丸々浸かるときはこう剥いていいですけど、半分ぐらい使いたいときありますよね、家でですね、料理によって。そのときはですね、もう半分こう切った方がいいですね。でも半分はラップしてまた明日使おうかなと。こっちの皮がついてた方が保存もできますから、こんな感じがいいと思います。もちろん半分にカットした時はですね、ここをこういうふうに取らなくちゃダメですね。最初一つ使う時はもうくり抜いたが早いってことですね。ではスライスからやりましょうかね。スライスからやります。もちろん半分に切ります。最初ですね、まあ、玉ねぎの切り方ですね、2つありまして、繊維に沿って切る方法と立つ方法。まあ、スライス繊維に沿って、でスープとか入れるときは繊維を切るですね。まあ、スライスからいきますよ。最初スライスするときはこれをそのまま切ってしまうとこれが残りますね。これをまたこう切ることになりますね。スライスでしたらじゃなくて、こちらに切れ目を先に入れとく。そしたらもうここは切らなくていいことになりますから、最初に切れ目を入れるっていうのが大事なポイントですね。あとスライス、普通にスライスですね。まあ、薄くしてもいいし、薄くしてもいいし、こんな感じですかね。で、これの応用版、みじん切りよくされますよね。まあ、よくされてるのは最初にこう切って、ここまでぐらい切って、こう入れて、こう切るっていうのがありますけど、そんなに量がいらないときはですね、もうこっちスライス。幅が少し広いスライスにしてですね、こう切った方が、まあ、早い。少しの量の時ですね、ハンバーグに入れたりする時のみじん切り。これ大きめのみじん切りですね。さらに小さくしたい時は、また、こうやればいいですね。もうこれぐらいの量だったら、スライスしてからするのが家では早いと思います。こんな時ドレッジが役立ちますよ。第1回の調理器具の説明の時
説明したドレジ、これ家でも使ってください。100円均一とか売ってありますんで安いですよ。次は角切り、カレーとかシチューとかですね、入れるとき、これをですね、大きさを揃えるっていうのが、野菜の切り方なんでかというと、熱が一緒に入るように、まあ 2、3枚、大きさによって1枚とかばらしてください。もう手で構いませんのでばらしてください。破れても大丈夫です、言いますんで。そして大きさを揃える、野菜の切り方の基本、熱が入りやすいように野菜の大きさを揃える、まあこれぐらいにしたら、今度はこれぐらいですかね、揃えていく。こういうふうにすると大きさが均等になって火が一緒の入り方をするってことですね。これ角切りです。まあ、いろんな切り方ありますけど、このみじん切りの切り方、もうこれぐらいの量でよかったらスライスして切るっていうのが家庭では早いと思います。早速本日のお家で養生ご飯にお役立てください。また次回もご覧ください。